第1回サイエンスパフェ、ついにサイエンスパフェ本物ですよこれ我々 ね、そう、口ばっかりサイエンスパフェパフェパフェ言ってましたけど、一回もパフェを食ったことないです。なかったね、やっぱり、はい、でついに今日パフェを、今日初めて、今日初めてパフェを食うっていうね、まずそれだけのために撮っています果たしてどこにサイエンスがあるかって、ね、あるかっていう、はい、まあ、ただパフェ食うみたいな感じ、まずだね、まずいただきましょうよ、はい、いただきます。うまいかって、はい、うん、うまいです、うまいっすうまいっす、これうまいっすね、うん、うんうんうん、これ手前のパフェに焦点が合いますね、うんうんまあいいか、ちょうどだってパフェだから、うん、いいんじゃないですかね。今日はですね、あの基盤インターナショナルで2人でちょっとね収録をしてきたんですけど、そうなんです、実はパンダ先生の収録を主やり、初めて、はい、パンダ先生に会いました。そうなんです、パンダ先生、あんないい人だった、パンダ先生の収録に松作さんがゲストでね登場していただいたんですね。そうです、はい、初めてですね、初めてお会いになる、そうですね、パンダ先生とは初めて喋ったけど、なんとなく初めて感がしなかったんですけれども ね、いや10年ぐらい付き合ってるのかなっていうぐらいあの自然に喋れる人ですよね、やっぱそうですよね、やはりそれはね、神田先生の、まあ、魅力だと思うんですけども、はい、いいね、いや、良かったですよ、良かったですか、すんげー楽しい、今日はあの公開高気圧のこうちゃんもですね、ニコニコ学会で紹介したんですけど、そしたらちょっともうちょっと突っ込んだことを聞かせてくれって、そうですね、まあもう少し詳しくね、はい、知りたい、聞かせてほしいっていう企画だったんですけど、いや、なんか聞かれると出てくる表現があるんだなっていうのを気づいたことが、新しい、うん、いや、聞かれるまで、うん、そういう表現を思いつかなかったっていうのが出ましたね。それ知らなかったんですよ、うん、私たちが本作さんに質問したらすごいしっくりくる説明をいただいたんですよ、あれね、良、うん、かったですよね。だそしたら今日質問されて初めてそういう言い方をしたっていう、こんなことはあるんだなって、もう長年そうやって説明されてるような感じでしたね。いや本当に何回も学会発表して、うんうん、そうですよ、その、うん、何勝手に名前つけてんのかの、ね、白い目で見られた時期を乗り越えてきたんですよ、うんうん、すんげえ考えたんです僕も、それなりに、はい、でもこれまではやっぱり聞かれて答える形式じゃなくて、ほら俺がこれやっぱ言いたいんだっていう感じの発表が多い、うん、そうするとそれで出てくる表現って、うん、なんか限界があったのかな、自分の中で中でだけ整理して、そうですね、導いた言い方、うん、だから分かりやすく言うとこういうことなんだみたいなことをいろんな角度で言ってきたつもりなの、うん、はい、なんだけど、うん、今日は何も苦労することなく、うん、聞かれたことに答えたら超いい表現出てきたみたいな感じだったですね。すごいね、すごいすごいしっくりです、でしたよね、はい、あ、なるほどっていうふうに思えた解説でした、うん、なんかね、またやりたくなりましたね、あ、よかったです、これいろんな研究者呼んだ方がいいですよ本当ですか、すごい素朴に聞いてみた方がいいのかな、そうそうそう、うん、あのかっこつけて綺麗な質問をするとそれ出てこないんですよ、うん、かっこつけられないんだよね、うちら
パンダはそこがいい、うん、そうなんですよ。パンダはもうすでにほらここ作る必要がない状態になってるんです。だってパンダだもん、うん、そうだ、そうですね、そこだと思うんですね。いや、うめえな、これ。もう1回目にカフェを食べた割には、すごい大成功なカフェですね、うん、普通にうまいです、これ、うん、甘すぎないですね。そう、いや、そう、ヨーグルト。ヨーグルト系です。カフェで、はい。で、ブルーベリーが。詳細。ちなみに店は、なんだ。こちらです。なんで、なんでも。わかりまへん。読めなかったですけど。押されすぎて、ごめんなさい、ごめんなさい、押されすぎてちょっと読めない、はい、こんな感じですよ。とにかくうまいです。秋葉原にあります。あの秋葉原の駅ビル、はい、そうですね、駅ビルです。駅ビルっていう表現ダサいですか。かっこつけないですから、うん、僕ら。そうか、かっこつけない結果ね、駅ビルになってる、うん、あの、なんだっけ、アトレ、うん、アトレ、アトレ、アトレでもねみたいな感じじゃないの。謎、うん、うん、最高にうまい、これおすすめです、単純に、はい、神田先生も来れたらね、うん、よかったんですけどね、そうね、夜勤だったんだよな。神田先生忙しいんだよな、うん、神田先生の夜勤って、うん、どんな感じなんですかね。やっぱり目にクマができてんじゃないですか。周りの黒が大きくなってます、ね、いや、そうかもしれないですね。フェイスブックにパンダナの黒の部分、目の周りの黒い部分があるからパンダっていうことで愛されるキャラになってるんですって、はいはい、例えばこの、その目の周りの黒撮ってみましょうっていう画像が載ってた。なるほど、真っ白、真っ白の中に目がポツポツってある白クマ状態ですね。それが白クマ、なんていうかね、もうかわいそうな、 目ちっちゃっていう。なんでかわいくないの。全然かわいくないんですよ。だからほら女子高生とかのメイクも目とかをパッチリするのグログログログってやるじゃないですか、うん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 、誰も正しいし、パンダの黒も必要枠だった、必要黒だった。そうなの。そう、まあ、可愛いための。俺らに可愛いって思われてたのか、あいつ。なるほど、面白いね。いや、可愛いっていうのは何なのかっていうのをサイエンスにしてる人もいましたよね、うん、ここにこれ。何でもサイエンスになるな、すごいなと思って。いや、あの、僕もなんか誰でもちょっとこだわってることってあるじゃないですか、何でもいいんですけど、うん、それは全部研究、言ったら研究ですよって言って回りたいんですよね、うん、何にこだわってるか知りませんけど、誰しもこだわってるものがあって、そのこだわってるものすべて他の人から見れば研究じゃないかと。それは何ですか、いちご大福の例みたいなもんですか。あ、そうそうそう、いちご大福がピリピリするのなんですけど、うん、まあ、すげえ研究ですよね、うん、なんか研究者って、うん、なんかその壁を作る
のはおかしいと、誰しも人間なら誰しも研究者じゃないかって言ってもらいたいんですね。そしたら言ってもらえても気づかなかった、まあ、それ研究って言っていいのみたいな感じ。いや、それは研究じゃないよって誰が決めんだよなんか俺はそんな感じ、うん、いや、だって可愛さがこういうものだって分かったのすごくないですか、うん、研究の結果すごい研究だと思う、うん、そうだよな。所詮なんかまあ持論に過ぎないのかもしれないですけど、うん、いや公開講義数って持論ですよ多分、ね、言ったら、うん、でなんかその持論をねじ込んでるだけなんですよ、知らないですよ。まあそのよかれと思ってやってますけど、うん、その持論をねじ込んで、うん、その方がその持論が広まった方がいいと思うから、うん、広めてますけど、そんな話なんじゃないの、せいぜい。そうなのか、うん、研究ってそうなの。いやだから、京子さんは何を研究してますかね。この一番こだわっちゃうもの、はたから見たら、それ研究じゃないですかみたいなことがあんじゃないかな。気づいてないけど、この時期で言ったら一番気になるのは何ですか。こうちゃんなしで、こうちゃん抜きの、こうちゃん抜きね、うん、髪の毛の広がりだよね。湿度で、そうそうそう、あのですね、はい、ビビットに反応します。ビビットに分量多くなります。なるほどなるほど、ただでさえ多いですね。で、で、湯沸いてるのに、うん、湯沸いてるのにこういうところからふわってふわってなってくる。どうしたものかって、なんかつけてもダメなんですか。いや、なので一応はつけたりとか、あとは完全に乾かしてから湯沸くとか、いろんなことするんですけど、あの特にこれからです、これからの時期はお気をつけ、お気をつけというか、まあ、研究です。研究って言ったら研究なのかもしれないけど、研究だよ。大研究です。でも分かったらしょうがない。自分研究でしょ。自分なん、どういう日の湿度何パーセント何度ぐらいのこういう天気の時は一番盛り上がるとか。それでも分かったらすごくないですか。その湿度に何か 0.02 をかけて3で割ると髪の毛の浮き上がる長さのミリメートルになるみたいな。ああ、そうですね、うん、それそれことなんですよ。あ、うまい。じゃあそしたらやっぱ発表した方がいいかな。そうすると対策がおのずとこう弾き出される、うん、そう、それが研究の第一歩か、うん、なんとなくでやってるからいけない。つまり毎日こう、何なんだこれは一体って言って、はいはいはい、少しばかりこうデータを残し始めるみたいなところが研究ってことですか。で経験値としては自分の頭の中に多分データが溜まってるから、ちょっとずつなんか何とかしようとしてるみたいな、うんうん、何なんだろうこれって今言いましたけど、うん、それ僕がバイオ前線の正体の3ページ目ぐらいに書いてあったこととほぼ同じじゃないですか。何なんだろうこれ。でその眺め方を変えたら研究になっていたみたいな話だった、うん、あれだから似たような話なんですか。いいですか、似たようなって言っちゃって。何なんだろうこれで、そのフラストレーションを解消しようとするみたいな、うんうん、ところなのかなって。研究あれ
そうしたら、うん、ほら不快が不快じゃなくなったと、うん、興味になったって言ってたじゃないですか。だから私もしかしたらこれ研究したら不快だったのがなくなると思う。これで今日は絶対1センチ盛り上がるなと思って1センチだったら出た当たった当たるじゃん。で完全に盛り上がってくるでしょ見た目は自分としては嬉しくない状態になるわけですよ。なのに嬉しいなるかそれ次じゃないですか、うん、そのくだらないですもん。なんかさ、うん、見た目何も変わってないし解決もしてない話なのに、うん、なんか自分の中では見方が変わったことによってね、不快は愛着になってるんですよ。なんて私の毛はね素直にこの式に従うのだと、ほらやっぱり3ミリ浮いたよみたいな、可愛いなお前っていう状態に行くんですよ。その境地か、その境地だったってことですね。そういうことだと思う。そでなんかそのうちねこっち側とこっち側のエリア分けとかしだすんですよ。うんうん、でなんか名前とか付け出すんですよ。うんうん、キーちゃん、ヨウちゃん、コウちゃん、今日コウだよ、うん、ね。でキーちゃんが今日はちょっと、うん、この質が反応するんです。キーちゃんエリアが一番盛り上がる日、うん、それ毛の位置で関係 しません？俺あるんですよ。うん、それとじゃあつむじの関係みたいなのにも行きますね、うん、これつむじなんだっけ。あれつむじがなんか、つむじだった 毛の生える方向とかで浮き上がりやすい、うん、癖がつきやすいみたいなのあるじゃん、うん、それももしかして盛り上がりと関係がもしかしたらあるかもみたいな。そうそうそう、俺もう絶対ありますもん。俺湿度じゃなくて、あの髪切るときに、うん、ここだけが盛り上がるようになってるんですね。同じ長さに切ったときに、うん、ここだけが絶対盛り上がるポイントなんですよ。なんでですか、つむじ。いや、なんだろう、つむじなのかな。ここだけが下から上に入ってるあるー、そういうところあるよね。そういうやつがいるじゃん。そのローカルな特色あるじゃないですか、うん、でその局地的な、うん、局地的な、ね、はい、特色あるじゃないですか、はい、うまい、うまいな。でなんかそういう研究をみんなね、うん、期待したことじゃないと思って世に出さないじゃない、うん、俺は出した方がいいと思う。いや、いると思うよ求めてる人は、うん、だって髪がボサッとなるもんで困ってる人いっぱいいるもん、うん、絶対、うん、で大抵の解決策はそのこの整髪料でどうにかしましょうか。あ、まあそうですね、うん、ブローの時にこうするといいですよとか、うん、そういう話ばっかりじゃない、うん、そうじゃないですそもそも、うん、あなたの解決策はその跳ねること自体を愛してしまうっていうね、根本的に見方が違う。全然見方違いますね。だって直そうとしないっていう、どうにかしようとしないっていう、なるほどそうだったのか、ほら当たったみたいなことで、うん、体感を、うん、お前可愛いなって思ってやるっていう、それだけのことなんで一切お金かからない、うん、買わなくていい。本当だ、手間もかからない、買わなくていいじゃん、うん、まあ、流行るかどうかは別ですけど、そんなこといいんですよね、うん、いいんですよ。なんかその流行らなくたっていいじゃないですか、一人でもそれで救われる人いるかもしれないですよ。
少なくとも私はこれで救われたっていう、うん、なんかそれはなんかあ良かったねって思って、うんうんうん、なるね、周りから見て少なくとも微笑ましいじゃないですかそれいいと思うんだよな。研究に、研究っていう言葉が肩ひじ張りすぎなんですよ。そっかな。思いますか？あのね、でも研究っていう言葉に、なんていうか、なんかこう高い品格。特殊感をまとってますよ、やっぱ研究って、うん、いやそれでいいと思いますよ、うんうん、まあね、あのリスペクトはそうしたらいいと思う、うん、そう僕もしてますよ、うん、でただ誰でもできるとは思っている、うん、研究は研究者がすることであり、うん、私たちは普段何気なくそれは研究だよって言われる、でも言われるまで気づかない、うん、っていうことはたくさんもしかしたらあるかなと、うん、そうそうあると思うんだよな。僕はね、だからそのみんなが気づかずにやっている研究をそれ研究じゃないかと、うん、見つけて回る研究をしている。なるほど、あ、そうか、うん、いや、それは、ね、だから効率よく見つけたいんですよできれば取材じゃなくて、ね、だから一人ずつ取材してもいいんですけど、うん、でどうしたら見つかりやすいですかね、まあ、そういう意味ではニコニコ学会ってすごいですね。そうそう、だからそこに集合してきますもんね、バーン、それじゃないみたいな。だからああいう場に出てるんですね、僕は、うん、僕のことただの目立ちたがり屋だと思ってる人いっぱいいると思うんですけど、うん、僕そんなに、ね、目立ちたくはないんですよ、正直言ってそうか、わからない、わからない、多分気づかなかったあなたでさえも、うん、まさかって思ったでしょ、うん、俺ね、そんなにね、もともとですよ、目は目立ちたいとは思ってないんですよ、はい、ね、これの根本的なそういう興味がいろんな人の、うん、その人の面白いとかこだわってますみたいなところを見つけてコレクションするのが僕の根本的な研究なんですね。それをするためにはその集めなきゃいけないから、どうやって集めるかって、まあ一人一人ね行ってもいいんですけど効率悪いって、まず自分がいっぱい人がいるところに出てってステージに立って向こうからまず来てもらう方が、なんだろう、効率よくないですか。まあそうですね。で、その人たちに、あなたは何にこだわってるんですかって聞き返すのはすごい楽じゃないですか。うん、わって集まってきてるから。いるんだもんね。いるみたいなことなのかもしれないです。ひょっとしたら。いや、なんでね、こんな。